い、皆さんこんにちは、シロです。よろしくお願いします。てことで、本日は人気投票決でございます。はい、朝届いてましたね。こちら、ファン玉、届いていましたので、こちら使って人気投票ガチャ引いていこうかなと思います。まあね、あれから結構悩んだんですけど、トップ20組かなと思います。そのやっぱピリカが欲しいってのと、まああの千早2体目、ルナ2体目がいてもいい、聖徳太子も2体目いていいで、アビス2体目出ちゃってもまあまあいいってのと、三日月の3体目が欲しいってくらいかな。で、他発言とかも特に他の組であるところはないので、まあピリカぐらいかな、発言で持ってないってところ言うとね。なんで、トップ20に決めました。ちょっとつまんないですけど、トップ20引いちゃうってことでね、はい、引いていこうかなと思います。これ10連だっけ、あれなんか10連だったよね。はい、10連ガチャ、グループを選んで引ける10連ガチャで、なんかあれだよね、確定枠みたいなのがあるんだよね。さあ行きます、参ります。判断は1個。いやーマジ昨日ゴッツまで食べて願掛けしてきたから、でシュレディンガーも引けなかったんで、この辺でちょっといいところを見せてくれ。あ、てかもうほぼ演出くんだ。え、てかこれさ、演出来なかったら、あ、そんなことないか、別に演出来なくても限定来るから、演出来なかった瞬間アーサー確定するのやばいだろ。最後、毎年これ緊張するんだよな。は？単発でいいのかこれ。は？あれ？確定だよね。え？どういうこと？何が起きてんのこれ。あれ？確定じゃなかったっけ？ちょっとすいません、調べてきます。ちょっと調べてくる。調べてきました。なんかどうやらなんか出ちゃってるらしい。そのえ、だって今10連で書いてあったもんね、そもそもね。本来だったらそのガチャを10連でどれかしら1体が確定っていうガチャが来るはずなんだけど、バグって単発になり星4号が出る。ダメだろ、一番やっちゃいけないだろこれ。え、そんな風になるの。え、やばくない？俺びっくりしたわ。ついに引き割るを超えて星4号まで手を伸ばしたのかと思ったわ。え？いや、この場が荒れるよ、これは。え、これはやばいって、マジで。で、どんだけ楽しみにした人いると思ってんの、これ。え、これで終わっちゃうんかな？いや、さすがに終わんないよね。いや、これやばいっすね、マジで。ほんとやばいと思う。はい、ってことで、なんかすげえ消化不良ですけど、人気投票ガチャ、今年は私、ユニコーン、みんな大好き、ユニコーン、出ました。はい、え、何？あ、ボックスに届いてると変わってるとかない？はい、ってことで、今年の人気投票ガチャ出たのは私、ユニコーンでございました。やばいな。え、これ、俺だけかな？これ結構でもなんかツイッター見たら結構 SNS でも被害に遭ってる人いるっぽいんですよね。なんで、多分みんなこれになっちゃってんのかな？そう、10連でちゃんと限定得た人いるんかな？え、これ、仮にさ、普通に自力でこれ単発になっちゃったっていうのとかでさ、限定引いた人とかさ、ロールバックとかしたら最悪やね、これね。え、これどう対処するんだろう？ワクワク見えるかな？はい、ということで、また正式にね、治ってから、ガチャ来ると思いますので、これあげるわ。うん、過去の遺産として、最強の9周年でしたっていうね、証拠動画としてね、これはちょっと残しておこうかなと思うので、まあ、また別にね、補填が来たらあげると思いますんで、はい、今の段階で、このバグり散らかしてる中で何が出たか、よかったらね、皆さんコメント欄に書いていただければなと思います。ということで、本日もここまでのご視聴ありがとうございました。しょうもない動画になってしまいましたが、また次の動画でお会いできればなと思います。あれでしょ、次はオフィスからになると思います。